たいって言ってたんですけど、これを機にちょっとちょうどいい機会なので、みんなでお参りをしていきたいと思います。はい、やっていきましょう。口には出さないかもしれないけど、なんかスタッフさんとかもさ、頑張らないといけないよっていう、やっぱりその圧というかありますし、あとファンのみんなも今日は少ないなとか、今日は呼べるんだなとか、やっぱそういうのを肌で感じてるだろうから、まんまに一人呼んであげましたって思ってくれるかもしれないし、でもやっぱりなんか、今回のミュージックシアターはみんなでそうやって協力して埋めるワンマンだとしても、このワンマンを得て次のワンマンライブとかで自信満々にすぐ完売してしまうような、やっぱ有名アイドルのところになりたいですけど、だから、今回のミュージックシアターはうちらの、一つの壁だとは思って、ミュージックシアターでね、まだまだ上に行ける。
いるっていうのをこの4月25日で見せたいなってよく思います。応援し続けたいなって思えるライブをしたいなって思います。まあ今日は無事なんか楽しくやってもらいたい。パワーもすごくいただけたと思うので、はい、このパワーを無駄にしないようにして皆さん頑張っていきましょう。はい、まだ作ってたくない方もしもいたら、はい、来てください。ぜひよろしくお願いします。お願いします。ということで今日の企画は私の企画でした。すごいね、心も今も忙しい夏を乗り越えて、まあ9月25日がまだ夏の終わりじゃないよっていう感じで締めくくりとして残っているんですけど、また締めて頑張ろうっていう風になれたので、今日になったと思います。はい、ということで次回に続きますね。はい、あきらです。次はあきらの企画ですね。はい、それではまた次回お会いしましょう。はい。